今度はなんだ。今度はなんだ。顔がスライムまみれになっちゃった。こちらでも事故発生だ。うひゃー。よしパーシー、隣の町まで競争だ。トーマス、負けないぞ。トンネルをくぐるぞ。わあ、トーマス、待てー。それー。うわー。うわー。トンネルの中にたくさんスーパーボールが入ってた。あ、トーマスはこけてる。トーマス、お先。わあ、パーシーに抜かれちゃった。大丈夫かい、トーマス。わあ。トーマス、あんまりスピード出しすぎないようにね。パーシーめ、どこまで行ったんだ？今度は吊り橋だ。ぐらぐらするぞ。ひゃっほー。パーシー、待てー。いひひひひひひ。なんだあれは。わー、スライムだ。ドーン。顔がスライムまみれになっちゃった。今度はなんだ。今度はなんだ。うわー、うわー、ビーズだー。やー。今度はビーズまみれになっちゃったよ。なんだこりゃー。今日もお仕事頑張るぞ。踏切が開くのを待とう。あ、あれはパーシーだ。今度はヒロだ。お次はライアンにピカピカのトーマスもやってきた。新幹線もやってきたぞ。今度はピカピカだ。って、いつになったら渡れるんだよ。よーし、僕たちも線路の上を走っちゃおうぜ。よーし、そうしよう。お、意外にいけるぞ。よーし、急げー。急カーブだー。うわー、曲がりきれなかったー。今度はなんだ？デコボコ峠だー。うわー、急すぎるぞー。うわー、こけちゃったー。ヒロー、ちょっと待って。来ちゃダメだー。何？ドーンドーンドーン。いててててててて。今度はライアンがやってきたぞ。やー、ゴールドトーマスも猛スピードでやってきた。電車は急には止まれないよ。お次は新幹線だ。新幹線も急には止まれません。うわー、なんだここは。いえー、ダメだ。あ、パーシー、やっと見つけたぞ。トーマス、ダメだ。来るんじゃない。何が？ドーンドーンドーン。デコボコ峠の下で大事故発生だ。大丈夫かい？助けに来たぞみんな。ちょっと待ってて。すぐ助けてあげるよ。機関車に新幹線に消防車や郵便車までいるなんて、なんて大事故なんだ。よーし、もうちょっとだぞ。ありがとう。トーマス、もう競争なんてやめよう。そうだね、競争は危ないね。みんなで楽しく走るのが一番だ。この辺まで来ればもう大丈夫だぞ。ありがとう。消防車さんと郵便局さんは線路の上を走ったらダメだよ。ごめん。今度から気をつけるよ。なんだ君は。あ、トーマスがやってきたよ。お次はパーシーだ。レッツライド。
もうお仕事頑張るぞ。今度はマードックだ。たくさんの機関車やそれに新幹線もやってきたぞ。イヤッホー。今度は中央特快もやってきたよ。反対からはタンクもやってきた。なんだ、とっても大きな恐竜がやってきたぞ。ひえ、大変だ。トーマスの方に向かっていくぞ。お次はデコボコ峠だ。元気で動いたトーマスだ。みんな事故を起こさないように気をつけろ。いやふー。わあ、なんて急な坂なんだ。いやほー。よし、僕も行くぞ。あれ、小さな恐竜がいるぞ。どうしたんだい？そうか、迷子になってしまったのか。そういうことなら僕の後ろに乗って。よし、出発だ。お次は踏切にやってきたぞ。よし、どっちの方が機関車詳しいか勝負だ。望むところだ。この機関車はヒロだ。この機関車はスペンサーだ。お次はゴードンだ。なかなかやるな。今度はケイトリンだ。この電車は何だったかな。あ、わかった。サンライズエクスプレスだ。あ、トーマスもやってきたよ。トーマスどうしたんだ。恐竜なんて後ろに乗せて。なんだ、すごく大きな恐竜だ。なんだお前は。よし、みんな変身だ。いやふー。変身するぞ。なんだあれは。めちゃくちゃかっこいい。あ、君たちそこは危ないから下がっていたまえ。はい、よーし、かかってこい。うわー、めちゃくちゃ強い。全然ダメだ。ちょっと待てー。よーし、この辺まで来たらもう大丈夫だろう。あ、仲間の恐竜がやってきたぞ。よし、これで大丈夫だね。じゃあ元気でね。うわー、なんだなんだ君は。うわー、大ピンチだー。わー、さっきの恐竜が助けに来てくれたぞ。うわー、こっちに向かってくるぞ。おーい、トーマス、ハーシー、助けに来たぞ。うわー、ハルクだ。ハルク、大丈夫なのか。恐竜め、うるさーい。おー。